Peggy 18.ルイジアナに舞台設定をしたのは南部ゴシック映画みたいなところがすごくやっぱりゲームのコンセプトと合ってるかなっていうところがあったので、そういうところの調査から入って、よくGoogle で見たりとかしてで、この辺の雰囲気がいいねみたいな話はしてたんですけどで、やっぱちょっと実際見てみないと雰囲気だとかそういうところがわからないなっていうところと本当にこの雰囲気ロケーションがゲームで使えるのかっていうところをやっぱり一度確認したくなったのでそれをちょっとお願いして、活かしてもらったっていうのがいきさつですと。でやっぱりその田舎の、ルイジアナみたいな田舎の、やっぱちょっと閉鎖的な空間みたいなところの、雰囲気がやっぱ合うと思ってるので実際行ってみてそこまで田舎という感じではなかったんですけれども建物だとかそのプランテーションハウスって言われる建物だとかはやっぱり歴史があって今までのその洋館の綺麗な絵だったバイオみたいなところとはちょっと違う雰囲気でありながらバイオ的な、ドアの形だとか、そういったところがなんか雰囲気の合いそうだったんで、実際その辺の写真をたくさん撮って持って帰ってきてで、それを実際チームの人たちと共有した時にやっぱこれは合ってるんじゃないかっていうところがあったんで、タイトルとして実際これをじゃあ館の、アセットとして作ろうっていう風になったので、その後は今度は実際撮影する舞台みたいな人たちがルイジアナの方に行って、テクスチャーを撮ったりだとかあとは、実際僕らがロケーションで見てきた実際の建物だとかでフォトスキャンできるものとかそういうものを撮影してきてでそれをそのままゲームに取り入れるっていうところをしているので、僕たちがこうルイジアナで作りたいとか、ここがゲームに合うんじゃないかっていうものはほぼ、イメージに近い状態でゲームに実装されるっていうことが実現できたっていうところなので、取材っていうのはすごく意義があったのかなというふうに思います。初めに僕が任されたのはその当時父親って呼ばれてたその今でいうとこのジャックのやっぱりどういうキャラクターにしていくかっていうことで、やっぱり当時はまだ彼はただの暴力的なその恐ろしいなんていうかな殺人鬼今でもそういうところはもちろんあるんだけどただの殺人鬼でしかなかった彼をじゃあ僕はどういう存在として作っていったらいいかなっていうのをすごく大事な役目をやっぱりいきなり任せてもらって。それに対してその今の彼のなんていうかなジャックのすごく二面性があるところだったりその一家の主家長としての父親としてのジャックをつけていったりとかして、そういうその試行錯誤をしていったのがかなりプロジェクトの初期の段階ですごくその時はジャックってどうしていったらいいかなどんな人間にしていったらいいかなっていうのをもう何ヶ月もずっと一人でっていうかずっと悩んでた記憶がありますね。That gun is not going to work the way you think it will. やっぱりそのジャックを作る上でそのただのモンスターやっぱりその、タフでずっとプレイヤーを追跡するキャラっていうのは今までのシリーズでもいたんだけどやっぱり今回新しい存在としてジャックを作る上でその彼がその喋るっていうのはすごく大事なところだと思ったんですよね。で僕はやっぱり昔からスティーブン・キング好きだったからそのシャイニングっていうのはやっぱりそのすごくインスパイアのやっぱ元にあって、あれってやっぱジャック・ニコルソンがジャック・トランスっていうキャラクターを演じてるんで両方ジャックなんですよね。でそこからやっぱりジャック・ベイカーって名前を付けたぐらい好きなんでやっぱりそれで今までのなんかバイオのモンスターとやっぱり一つ違うその人間なんだけどモンスターっていう2つの側面を持ったキャラがやっと作れたかなってのは思ってます。今回の「バイオハザード7」で、私たちはもうそのいろいろなシーンをクリエイトしてきたんですけど、その中でも、私がとても気に入ってるシーンっていうのはいくつかありまして、一つは家族ベーカーファミリーがですね食卓を囲んでそのイーさんを食卓に招いてですね
まあとんでもない食卓シーンを展開する。 Eat it. It's good. So bitch wasn't no good if it hit him. Lucas! あれは実は一度全て作り直してるんですね。最初に作ったシーンではもっと違ってて、ジャックとマーガレットが2人でもっとこう仲睦まじい夫婦の姿っていうところを描いてたんですけど、これではちょっとホラーとして全く方向性が違うんじゃないかっていうことで、それはディレクターの中西君も非常に合意してくれてですね、ディレクター自身がですね、実際にこういうシーンをやった方がいいんじゃないかっていうことでカメラを使ってですね、スタッフをこう役者にしてそのシーンを演じたことがあるんですね。それが非常に素晴らしくて、これはとてもいいシーンになりそうだ。で実際上がってきたシーンが皆さんゲームの中でご覧になったあの食卓のシーンです。本当に彼らの狂気っていうものが一発で分かるシーンなので、僕はあれが非常に気に入ってます。 Oh shit, oh shit, oh shit! He's not eating it, Jack! He's not eating it! Shut the hell up, I made Marguerite! that for him! あのシリーズ自体は今言ったようなコンセプトを決めて、割と内容は作る時に僕たち自分たちで、プリビズでいいんですかね、言葉は実際に演技をしてカメラテストをするんですよね。割とあそこは実は結構シンプルじゃないな、すぐに作れたんですよ。どうしたの？食べないのかい？美味しいのに。好き嫌いは良くないぜ、おっさん。せっかくおふくろが腕によりをかけてよ。親父やりすぎやろ。いいしていいんだよ。まるでいいさ。さあ食え。これ初期の段階にやっぱり怖いゲームを作るときにみんな怖い体験をスタッフはすべきだと思ってて、大阪にもね心霊スポットっていうのは結構あるんですよ。そこにみんなでカメラ持ち込んで実際行ってっていうのをやってましたね。いわゆる日本語で肝試しっていうんですけど、でその時やっぱり本当に怖いんですけど、行くとねその時感じたフィールをじゃあどうやってユーザーに伝えようみたいな、そういう視点でやってましたね。そういう意味で今回の開発は今まであんまりやってなかったんですけど、そのイベントにしろ何にしろ、今時らしいんかもしれないんですけどね、 GoPro 持ち歩いていろんな場面を撮ってきて、それをゲームにその体験をゲームにフィードバックしてるっていうのは面白かったですね。 Where did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. で実際にゲームに入っているファンドフテージとかのアイデアにつながったんですよね。そう実際肝試しとか言っても怖いのは例えば角曲がったぐ映る自分の影だったり、その誰かが後ろでちょっと壊れた木を踏んでパキーンっていう音とかに本当にびっくりするんですよね。そういったアイデアとかもゲームには使ってますね。 Hey, baby! I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news! I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. それとですね、もう一つはミアが本当にイーサンのことを大事に思ってるシーンなんですけど、捕まってるイーサンを助け出してですね、自分がそこに残ってイーサンを助けて送り出すシーンがあるんですね。あのシーンは非常にその人の愛情っていうものをうまく描けたんじゃないかなと自分では思ってまして、あのシーン自体はこのバイオハザード7が、ホラーの中でもいかに人との絆っていうものが大事なのかで、人の絆っていうのは少し間違えるとベーカーファミリーみたいな狂気な世界も描いてしまうかもしれないけど、本質にあるのはああいう人と人をこう思う気持ちっていうのがあるんだよってことをすごく伝えたかったシーンなので、あれは自分の中ではとても気に入ってるシーンがあります。